ça les omnidiviseurs. Ça divise absolument tous les dégâts par deux. C'est-à-dire qu'aussi bien les dégâts qu'on va faire à l'adversaire que les dégâts qu'on va subir vont être divisés par deux. C'est très pratique dans les combats de boss. Où vous imaginez bien qu'à des moments il va balancer des putains d'AOE. Ça a... Non, la drop. Voilà, c'est frais. Ah ok, on a perdu quelques images, mais c'est bon, on est de retour. Au final, qu'est-ce que... Il devrait forcément y avoir un petit boss quand même ici. Non, il n'y a pas d'intérêt. Venir ici. On n'a rien trouvé encore. Hein. Je pense. Oh merde. Même quand ils tournent le dos, ils peuvent quand même prendre plus de dégâts. C'était une chose à savoir. Il y a un truc, mais je trouve que les personnages sont tous assez stylés. Par contre, les looks en mode aromatisation, avec les petits collants, la petite tenue dorée comme ça, avec la la longueur des cheveux pour notre héros, c'est assez déroutant. Alors que tout le reste, c'est impeccable. Hein.
Ah. やばそうだ。Aha. 全力で。早く探さないと。なんだ今のは。あなたが考古学の人。岩の嵐を切っていた。違うんだ、あれは氷魔っていう。近寄るな化け物。なんだよ、もう思い知ったのに。同席目当てだけどね。そうだけど、スレイはそれだけじゃないし。スレイ、とにかく無事でよかったよな。それはね。そうだけど。あら、やめなさい。見てください。大事な記憶が。学者が落としたんだろう。もらっとこうぜ。ここまで来たダチンだ。いいのかな。いいの。それくらい。Et voilà. Voilà. Est-ce qu'on les a toutes trouvées ? だけど、はい、冷徹ではあっても当たり前に家族を愛する。え、わら、なんか最高の研修になるのか。家族を失ったから。なんかのせいっていうより自分の意思でなったように。そうね、俺たちが理解できることじゃないのかもしれないけど、きっとヘルダルフはやめたんだ、抗うこと。Ah, et en fait, il y a encore les gemmes d'Iris sur mon compte. Daichi no kiyoku. Kore de zenbu sorotta kashira? Demo sa, ketteei teki na koto ga kakete ru. Heldarufu ga doushite anna koto ni natta no ka? Kedo, aitsu no kokoro no itami wa十分すぎるほど分かった。おら、どうし殿、同情しちまったのかい。同情なのかな、分かんない。
もう厳しすぎるぞライダー。知らないままの方が揺らがないってのに。ごめんなさい。だが実際どうするのが正しいのか難しい問題だよ。ライラは正解を出せって言ってるかい？ザビーダさん。あちゃ、怒られちゃった。でどうするの？ここで話し込んでてもしょうがないと思うけど。メイビンのところに戻ろう。だね。おじさんももう考えまとまったかもしれないし。なんとなくわかった。ヘルダルフには俺の前に同志だった人の何かが絡んでるんだ。そうか、ライラが直接話さずに語り部というメイビンに協力を求めたわけだからな。なんなんだ、そうやって使うものじゃないだろう。乙女心のわからんやつね。で、ツンツンすんなっての。は、これがツンデレ。なにって、結構本気。ザビーダ、サンキュー。和ませようとしてくれて。惚れてもいいぜ。調子乗りすぎ。ぐはは。さあ、ログニーへ急ごう。きっとおじさんも待ってるよ。あのメイビンが同じところにいるなんて、よっぽどのことだろうからね。そうだよ、探検家だしね。オッケー、どこで見られきっぺ。何かがあるんだろうか。ミクリオ、ここで心配しても仕方ないな。そう、アンズルよりなんとか。産むが安しだよ。オンスルヤム、c'est une très très bonne chose。Dit, ouais, je cherchais les chiens d'Iris mon compte, mais je les ai toutes là. On dit bien que maintenant, impossible de prendre l'eau. Qu'est-ce qui m'attend? Pourquoi je ne peux pas me téléporter? Oyasuzukuri kanryo da.Sur Afro, on va s'en passer, hein. Donc il y a quelque chose qui va se produire sous la route.残念だったな。遺跡の話できるとよかったが。いいさ、あえてもミクリオの考えは聞いてもらえなかっただろうし、僕は別に。でも俺の知ってることは俺たちが探検して考えたことじゃないか。見解は同じじゃないけどな。結構な。こらー、もたもたするな遺跡オタクども。ロゼまだ怒ってる。あれは自分のためじゃなく、分かってるよ。おかげで冷静になれた。いいパートナーじゃないか。もう駆け足、今行くよ。On va regarder un peu au niveau.On va faire pour
autre couleur. Oh, j'ai la classe comme ça. Non, trop fort. Waouh, on va faire comme ça. Par contre, il y a mon héros qui n'a pas de tenue. On va laisser le pied comme ça. Là maintenant, je peux me téléporter. Voilà. On se vient, tu me discutais. Une petite nuit à l'auberge. Après, s'occuper un peu de nos équipements aussi. On fait ça, faisons les choses. それにしてもノルミン天族の能力は便利だな。なのになぜ放置されているんだろう。だよな、助けてほしい天族は大勢いそうなのに。昔は引っ張りだこならぬ引っ張りノルミンで皆さん大忙しだったんですよ。なのになんで今はノラなの。ある時彼らのリーダー的存在が過酷な労働条件に反旗を翻したのです。ノルミン天族の自主独立と賃金の大幅アップを要求し、独立闘争。ノルミンの反大きな争いに。いいえ、独立を叫んだのはリーダーさんだけで、他のノルミンさんたちはお手伝いはかばへんけど、せっせと働くのは300年に一遍くらいでかという形で話し。ぬるいなぁ。ラッで、リある天族と決闘した挙句に敗れ。そっか。ライラはともかく、エドナも詳しいんだね。ただの噂。Donc, Marmi fera aussi s'amuser avec tout ce qu'il trouvait. Je vais m'emmerder à faire ça. Il y a de grandes chances que non. Ça fait énormément de signes.
reculant. Petite sauvegarde et on va discuter avec le gaillard. Chukaku attaka. Heldarfa, Kurushimia itami o motteru no wakatta. Marude, noroi mitai datta ne. Naruhodo. Eien no kodoku ni shibaru noroi ka. Ano toki, kano mono wa watashi tachi to no kaikou de Sureisan no kokoro o nabutte ochita doushi e to izanao to shite imashita.ですが、後にはスレイさんに同胞にならないかと手を差し伸べてきましたが、最下の剣士が同士に手を差し伸べるか。俺、知りたい。ヘルダルフがどうしてあんなことになったのか。けど、それはおじさんのタブーに触れるんだよね。僕らはそれがどういう意味を持ってるのか分かってない。勝手なことを言っているんだろう。だが、やっぱりダメかな。まあ、ついてきな。メイビンさん、本当に語り継ぐ物語も未来がなくなっちゃ意味がない。そのためだな。S'habiller, ça arrête le temps afin de pouvoir bourriner l'adversaire à un moment. Ici, y a-t-il des trucs fun à trouver ?石にびっしり何か書いてある。神代の時代のものか。初めて見るものだな。またなの、この遺跡オタクどもめ。絶景ポイントが近くにありそうだ。この石碑はただの人にとっては特に意味のない石くれだが、刻意の語り部は真の機能を発動させられる。刻意の語り部。刻意の語り部は人、天族、兵馬、同志や最下の剣士の物語を後世に語り継ぐもの。
俺はその運命を背負った一族の末裔だ。語り部は公平であるために時代の趨勢に関わるのを禁じているが、俺も覚悟を決めたよ。それは大地の記憶、まだ他にもあったのか。他のはともかく、こいつだけは人に見せたくなかったんでな。俺が先にいただいておいた。ではそれが、そうだ、最悪の始まりが記憶されている。お前らに最悪の始まりを体験させてやる。感じてこい、光と闇を。全員石碑に手を触れろ。いや、encore un monolithe à voir aussi, putain。そして目を閉じるんだ。プワシャスクウィスクワスクワブエクファウシコイオンネム。これは答え合わせじゃない、ただ感じてこい。いいな。どうなったんだ？どこここ、見たことないとこなんだけど。最悪の始まりを体験しているんだ。つまりここは始まりの村カムランか。ま、進んでみましょうかね。反対の反対。なんか人が集まってる。本当だ。将軍、こんな生活をいつまで続けさせるつもりだ。ハイランドの信仰から守っているのだ。むしろ感謝してほしいのだがな。どうしよう。え、この人が先代の同志？あなた方が来てからの半年、こんなのは守ってるなんて言いません。軟禁です。それにハイランド王国が動き出したのも、あんたたちローランス軍がこの村を接収したからだろう。聞こえてないみたい。あくまで大地の記憶が見せてるものですもの。この村の戦略的価値を同志の起こした村というだけで看過できはしない。それはどの国でも同じことよ。時間の問題だったと。ハイランドの青きバルキニーの台頭ぶりを思えばな。もういい、行ってくれ。ミケル様、いいんですかこのままで。あいつらマオテラス様の神殿まで砦みたいにしちまったんですよ。どれだけ天族を冒涜すれば気が済むんだ。兄さん、ミューズ、案ずるな。カムランは確かに北の国境線としては重要な位置にある。ここを押さえたら両国とも自在に首都に兵を進められる。彼らもないがしろにはしないはずだ。信じるんですか、あの将軍の言葉を。彼らがどうであれ、私たちが信じるのを忘れてはいけません。家族を持てぬ同志の我が身、みんなやミューズは私が守る。必ず。始まりの村はヘルダルフに接収されたんだな。そして戦火に巻き込まれていったんです。まあでも確かにほっとくわけないよね。ミクリオ、どうかしたか？ああ、これじゃマオテラスに悪意を向けてるも同然だな。加護が失われて当然だ。まだ先はあるだろう。神殿の方に向かおう。うん。ローランスはミケル様がマオテラス様を連れ出したことに気づいてるんじゃ。いや、ローランスとしては北の大国への牽制の意味の方が強い。海戦の名目が欲しいんだろう。馬鹿げてる。全くだわ。でもそれが人間だな。これだけはいつの時代も変わらないね。同志様の話だと
神殿が汚されて村の加護がなくなりつつあるって。まさかマオテラス様が兵馬に。同志様を信じよう。命に代えてもそれだけは阻止すると言ってくださってるけどよ。同志様を失うぐらいならいっそみんなで疎開した方がいいのかもしれないぜ。ニケル様にそんなことができるわけがありませんわ。ああ、同志だからね。マオテラスを汚れの最中置き去りになんて考えもしないと。スレイさん、こんな固い中の村が北の大国制圧の足がかりになるのなら、同志謎にいくら疎まれても安いものよ。何事だ。敵の襲撃です。北の大国が来たか。いえ、ハイランド軍のようです。なかなかに釣られぬものよ。兵をまとめろ。撤収する。反撃しないのですか。ハイランドとの小競り合いに兵を失えと。愚の骨頂よ。こうなってはこの村はただのゴミくずってことだ。撤収するぞ。伝令急げ。ありえない。村の人たちの幸せを何だと思ってんだ。この村が滅びたのはこんなくだらない理由だったのか。より虚しさが強めるよ。ヘルダルフは何をしているんだ。ヘルダルフは村を捨てて。ローランスの犬がこんな山奥でこそこそと。あっちにはいるぞ。ミューズ様が神殿に。何だって。ローランス軍に救助を求めに。けどヘルダルフはもう逃げてる。ミューズ、無事でいてくれ。神殿に急ごう。あ、お待ちください。同じ同士という立場からスレイさんがあのお方に感情移入することはわかりますわ。ですがネイビンさんの言葉を思い出してください。ミクリアさんも。そうだ、結末に嫌な予感しかしないんだ。今まで知ったこと十分繋がった感じするもん。それでも見届けなきゃいけないんだ。行こう。スレイはともかくさ、ミクリオもなんからしくない。当然ね、あなたじゃなくても気づくの。だな。それが嫌な結末に繋がってるならなおさらってやつ。みんなも感じてたんだ、ミクリオと同志兄弟が似てる。行きましょう。もうすぐ全てわかります。Mikrio ? Lui, c'est le berger. Hanuko-kun ! Hanuko-kun ! Ikiteiru. Ikiteiru ka ? Kore de wa Maoterasu.手が失われた。マオテラスは氷魔と化し、この子一人の男もくだらぬ野心のせいで。兄さん、待って、やめて、お願い。
をもたらした者に永遠の孤独を。エルダルフ、自らが生み出した地獄を背負え。こんな答えになってしまったよ。止まれ。この撤退を予見していたか、青きバルキニーの陛下。落雷だと将軍。Mais il s'en sort. Elena, Vagabondo. なるほどね。イエネコは氷魔になったんじゃない、氷魔にさせられたのね。しかも最強の呪詛をかけられたものとして。そんでそれをやったのが先代当主か。それじゃ僕は。ここは広場あたり。終わらないのはまだ先があるってことね。まだあるのか、ミクリオ。そろそろ全部だろう。ちゃっちゃと見て帰ろうじゃないの。なあ。めっちゃへこんじゃったっぽい？そりゃ、な。なんかごめんね。あたしそんなへこんでなくてさ。そんなの気にすることじゃないだろ。仲間がへこんでるときに自分がへこんでないのって。やっぱ私なんか抜けてるんじゃないかなって。ロゼ、スレイの言う通りだ。気にすることじゃない、むしろその、だな。ごめん。え、俺たちこそそんな心配かけちゃってさ。もうしばらく気持ちの整理に時間はかかるが大丈夫だから安心してくれ。了解。Salut à toi, Viewer, tu arrives à un moment hyper important du jeu. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. Je suis en train de me faire un peu de mal. この最悪が影響して早産となったのであろうか。母も子も報われんの。これも絵にしか。人間の子ですよ。この世に生まれ落ちた瞬間にあるのは器の差だけのことよ。ですがこれほどの未熟児、もって数ヶ月では。かもしれない。前代様。おお、ミューズか。何が起きた。詳しい話をしている時間はありません。汚れが伊豆地に流れる前に封じなければ。
その子はセレンの身ごもっていたなんて。マオテラスをこの地に縛るため、イズチへの道を封ずる人柱になる気じゃな。だがの、大地を器とするマオテラスじゃ、ここに留めることはできても、それは気休めに過ぎん。それでもこれは人間の、私たちが招いたことですから。同志は、同志、ついに耐えてしまうのか。かもしれんが、エニシが希望をつないだの。その子たちを同志と陪審となるよう育てるとおっしゃるのですか。人と天族の赤子が共に成長すれば、あるいはの、全てはこの子ら次第のこと。希望を確かに預かった。ジージ、ありがとうございます。先代様、さようなら。ミクリオ、私の。スレイはあの村の生き残りだったんだ。んで、ミクボーは報じられて天族になったんだな。生贄だったわけだ。泣いてもいいけど。泣くわけないだろう。驚いたけど、悲しいわけじゃない。マオテラスの居所もわかった。あとは、どんな答えを出すかだ。ああ。で、答えは出たわけ？どうしたいかは決まった。それが答えって言えるのかはわからないけど。ではメイビンさんにも聞いていただきましょう。見当たらないよ。ついさっきまで石碑の機能を発動させてたんだ。そのあたりにいるだろう。そうだな、探そう。にしてもこの石碑、どういう仕組みで大地の記憶を再生してるんだろう。ここが地脈が吹き出す場所だからじゃね。地脈？ややこしい説明は地の天族様にお任せ。地脈は大地に流れる自然そのものの力よ。そう、ローグリンは大昔から地脈が強く交わってる場所なんだよな。知ってるなら言わせないで。言わせたくなっちゃうの、可愛い子には。なるほどな。その地脈に大地の記憶が反応してるってことか。もっとわかりやすくプリーズ。例えると、ここから水が噴き出してる。大地の記憶は水車みたいなもの。水車が回ると、小麦を引くみたいに記憶が再生される仕掛けって感じかな。オッケー、納得。けど、なんで大地の記憶が水車みたいになってるわけ？それは…地脈は大地に属する力って言ったでしょ。そうか、大地の記憶を作ったマオテラスが大地そのものを器にしてるなら、マオテラスの意志がそうさせてるのかもしれないな。C'est bon, on a compris. On peut revoir toutes les scénettes. Toutes les
fichier cinématique lié au gel. Donc c'est formidable. Est-ce que maintenant... Ouais, il n'a pas sa deuxième truc. Donc là, il est RG classique. ダルクや同志ミケルだけじゃない、いろんなことが絡み合っててさ。先代同士があんなことしちゃったの、あの村の惨状を見たらわかるっちゃわかるけど、どん底まで絶望しちゃったからってだけじゃ、あの人の友達でもないと納得しないんじゃないかな。ああ、彼の行いが原因で多くの者たちの運命が定められてしまった。そうね、彼がかけた永遠の孤独という呪いはヒゲ猫に最下の剣士としての道を開いてしまった。ヒゲ猫はもともと世を憎んでたり兵馬の世界にしようとしたわけじゃないのに。ハイランド、ローランス両方ともあれを見る限り下道って見えちゃうけど、きっと根底にあるのは地獄の安定なんだろうし。先代同士が魔王テラスを連れ去ったことを秘密にしてたのも悪い結果につないでる。結果として何も知らない奴らにいいように暴れられて、魔王テラスは氷魔になっちまった。そうだな、話してればもっと理解や協力を得られたかもしれない。先代同士は自分の身内と言えるものしか信用してなかったとも取れる。共になくとも先代同士を信じていた者にとってこれほど傷つくこともないだろう。そうですわね。ウィーただ純粋にみんなの幸せを見られていたとしても、先代同士がどうであったヘルダルフがひどいことしたってのは変わんないよ。自分の野心のために他人を踏みつけるなんてまとまらないな。さすがにメイビンはただ感じてこいって言ってた。感じたことをそのまま伝えるよ。Donc on commence à arriver au bout des choses. Modotta na? Nande konna toko ni? Nani? Sekihi ga kizutsuku no wa saketai nde na. Dou datta? Dare ga warui tte kukurenai kedo, dare mo tadashiku nakatta. Sou kanjita yo. Sou ka. Sore ga wakariya ii. Ato wa kotae da. Kikasete kudasai.スレイさんの答えを。俺、ヘルダルフを救いたい。俺が同志だから最下の剣士を沈めるんじゃなくて、先代の同志ミケルの後始末でもなくて。やっぱさ、汚れて氷魔になった天族は救うのに、汚れのせいで不幸になった人は自分の責任ってほっとくの、なんか違うと思うんだ。それがスレイさんの答えになってるのかな。ヘルダルフのような人間はいくらでもいる。あの事件では全て悪い方向に繋がっていっただけだ。ヘルダルフに同情すんなとまでは言わないけどさ、平和な村をあんな事件に巻き込んどいて何の報いも受けないなんて、そんなの絶対おかしいし。サリュアトワビューアーピアンソーストリームああ、それは許せないよ。確かに絶対止める。その上で奴を救うってか。人と天族両方とも幸せにするにはヘルダルフみたいに氷魔にさせられた人も救えないとな。そうか、君は本当にバカね。うん、そういえばスレイはこんなやつだった。はい、スレイさんはこんな方です。そういうことらしいぜ。ホーク、あいつにとっての救い、そりゃ孤独を終わらせることだ。この意味が分かってるのか。命を絶つってことかもしれないな。スレイ、できますの、スレイさん。だな、重要なのは答えよりもむしろそっちだ。はい、重要なのはもう迷わないか。いえ、
自分の導いた答えを信じ抜き、それに至れるかですわ。そのために何が起きようが、どんなことになろうともな。何、決意を戦いで証明してみせろって感じ？平たく言えばそんなところだ。時に取り残された者を倒すには力のつながりを断つしかない。その方法を示してみろ。時に、まさかメイビン、力のつながりを断つ方法だって。永遠の孤独は呪いか。なるほどな。おじさん、さあ見せてみろ。手加減不要。これは遊びじゃないぞ。けど力のつながりを断つ方法なんて、それにその方法を使ったとして、おじさんはどうなっちゃうんだよ。お前らが迷うもと、分かったな。蹴りつけろ。メイビンさんの思いを無駄にしないで。我が青の4連ボタンブレイク。無双か、届け。マイチル、全てを貫け。Yeah!
不死身なのか。もう分かってるんだろ、俺を倒す方法を。ああ、仲間を意志ある攻撃にして打ち込み、力のつながりを打ち抜けばいいんだろう。デゼルがやったっていう。なぜそれをしない。俺は氷魔じゃない。今その方法を使っても仲間が汚れに飲まれる心配はない。認めたくないか。俺にその方法を示すってことは、ヘルダルフもそれでしか撃てないのを認めるということだからな。なんか他の方法ってないの、おじさん。ない。ライラの浄化の力といえど、ヘルダルフほどの汚れが払えるものか。経験したろ。ロゼ、お前らは命を計りに乗せられると途端に揺らいでしまう。仲間の命ならなおさらな。だがそのせいで迷い、迷って出した答えで失敗したら二度と立ち上がれないだろう。それじゃあ美徳が悪徳に変わっちまう。ですが、信じた答えに準じれば、もし失敗しても必ず再び立てます。恐れるべきは失敗ではありません。失敗を恐れ答えを信じられないことですわ。ライラ。だが、さあ、スレイさん。茶番にしたいのなら終わらせてやる。示せ、言葉だけじゃないと。信じる心を決めさせてもらうぞ、ガトー天皇人。ライラ、残念だったな。こいつら分かっちゃいないみたいだ。無駄だったな、すべて。いえ、もう少しですわ。時に自分の無力に怒りを覚えても、時に仲間を失って悲しんでも、道を惑わせようとする悪意にまみえても、ちゃんとスレイさんたちは自分たちのままここまで来たのです。悩みながらも汚れることなく、みんなでここまで。大した女だ。言っとくわ、私は後悔したくないし、させたくもない。スレイ、ロゼちゃん麻痺しちゃったの。氷魔とやり合ってる限り基本命がけだろ。今さらじゃねえ。エドナ、ザビーダ、ロゼ、二人の言う通りだ。スレイ、レディーレイクで僕が言ったこと覚えてるか。僕は足手まといになるためについてきたんじゃない、そう言ったよな。改めて言った方がいいかい。いや、同志スレイが信じる答えはきっと最悪の時代に終焉をもたらしますわ。さあ、僕たちにも見せてくれ、スレイ。みんな、いい仲間じゃないか。ああ、行くぞ。来い。ルズラスプレッシュ、集中力が高い。無闇にメイミン、これが答えだ。おじさん、メイミン、受け止めてやるまで持つと思ったんだが。メイミン、メイミンさん、
ごめんなさい。あなたもバカね。違いない。だが、後悔はない。どうしたんだ？何言ってるんだ？おじさん！禁忌を犯したからだ。制約で得た特別な力は、それを破れば消え失せる。そういうこと。それじゃ最初から。ライラを責めるなよ。お前らのためにこれが正しいと信じたんだ。俺も自分で決めた。俺も信じるよ。自分の答え、仲間を。そのためにやらなきゃいけないことを迷わない。後悔しないために。俺、メイビンに教えてもらったこと絶対忘れない。ずっと伝えていく。スレイ、お前俺が見取られるなんて考えたこともなかった。アリ、行こう。カムランだね。ああ、マオテラスはそこにまだいるはずだ。とにかくまずはイズチ、カムランへ通じる道があるはずだ。村が崩壊した直後にジージが駆けつけてたし。そっか、カムランってイズチの近くだったんだ。おそらくね。それだとハイランドとローランス、北の大国にとって戦略的に重要という条件にも合う。まそうだろうな。ただしカムランへの道は封じられてるみてえだが。僕の母によってね。泣いても。泣かないって言ってるだろ。いよいよ決戦ですわね。終わらせましょう。だな。Ah, et voilà, on a obtenu une nouvelle tenue. On va former tout de suite. Alors. Une bergère, ok. En fait, elle change juste là. Ok, bon, on va découvrir ça. Mais d'abord.Nous avons encore quelque chose à faire. J'ai dit qu'il y avait une stèle qu'on n'avait pas faite. On va aller la faire. Ne, Maoteras et Heldarf の繋がりがな。どうだろう。大地を器とするほど。ああ、大地の汚れすべてを浄化しなきゃダメかもしれない。どうな、ライ。竹やぶ焼けた。はい。絶対は。本来、大地の汚れは。あの坊やが浄化してた。自浄作用みたいなもんか。同志の活動はけどちゃんと考えとかないといけないな。けどだね。OK, donc hop. Voyager. On va ici.Et donc, ici on avait vu un monolithe. Totalement à l'opposé qu'on avait passé. Donc il faut. On va se téléporter de l'autre côté, hein.Et après, on va partir. Voilà, Elysia. Ne vous inquiétez pas, ne vous paniquez pas. Voilà, il faut que j'aille là.
on pourrait partir à la quête de tous les coffres dorés rapidement. Hein, nous l'avons trouvé. Kodai go no nioi ga suru. Donc en fait, il t'explique que la priorité est son équipement. Le combat, mais c'est juste que j'en ai rien à foutre. Ok, donc maintenant, on retourne au point de sauvegarde. Thank you.
et nous allons aller à Edizia. Petite sauvegarde. Une fois à Edizia, nous arrêterons. Et je pense que la prochaine fois que nous jouerons, ça nous retourne ici. Et ici, tiens, justement, qu'est-ce qui se passe là-bas? Il y a un truc à faire en monolithe, il y a une quête annexe. Maintenant que nous avons vaincu Malvin, il va y avoir quelque chose ici. C'est étrange. Ok. J'ai pas particulièrement envie de me retaper maintenant toutes les vidéos. Ça s'est fait, hein, donc tu ne peux pas me téléporter. Si. On va quand même essayer de téléporter avant tous les deux heures. En fait, je peux aller. Voilà. C'est le tout premier, ça, normalement. En fait, quand je vais retourner sur le grand pont de Camelot, il devrait se passer quelque chose. Voilà, parce que mon destin m'attend. Oui. Mais c'est loin.普通だよ普通。
On avance. また戦争だってよ。ああ、今度はローランスもハイランドも本気だ。すげえ衝突になるって話だ。戦場はまたグレイブガンとボンチあたりか。こうしちゃいられねえ。ああ、食料に武器、薬に棺桶、稼ぎ時だな。本気の戦争。まずい、前以上に汚れが集まったら。それこそが狙いなのでしょう。しっかり、大丈夫か？ありがとう。旅の疲れが出たよっす。けど、決着の時は来たっす。猫人の里に急がないと。あんな体で、猫人の里。そこで決闘するつもりなのか？猫人が住むっていう幻の村に。猫と亀の大決闘になったりしてな。で、どこにあるんだろう、猫人の里って。そんな伝説聞いたことも。私も詳しいことは。行きたいんなら調べるしかないね。じゃあ各地の伝承に詳しい天族を当たってみるか。なるほど、看護天族なら伝説とか伝承とか詳しいかもしれないもんな。Donc à mon avis, le combat des tortues, ça va être un sacré challenge. Donc, on va prendre tranquillement le temps de le faire. Ce sera pas l'objectif absolu. Bon, attendez, maintenant qu'on m'a dit qu'il allait avoir la guerre, est-ce que je peux me téléporter? Est-ce que je peux me TP? Et si je dois me retaper toute la route?Voilà. Alors, on me dit d'aller au quartier général.
Ouais, la tour des chevaliers, peut-être. Tu me rappelles. Limite où je dois aller. En fait, il faut que j'aille sur le champ de bataille maintenant. Nous voilà sur le champ de bataille. Qui es-tu ? Le Séraphin ? Ça sent la saloperie.死亡3人俺の砲弾が助けろ伝令化け物敵部隊に死傷約50を与えり決着したのか冗談だ多分先発部隊の小競り合いでしょう両国の本体同士の衝突ならこの程度で済むはずないもんねこの程度って白鵬騎士団はまだかラストンベルの避難誘導に手間取っている模様ですそんな場合かスレイさん、このままここにいても白鵬騎士団がラストンベルにいるってセルゲイに会ってみようそうだなne me dites pas que ça va être des allers-retours incessants de droite à gauche uniquement pour allonger légèrement la durée de vie du jeu parce que là si je peux pas me TP non c'est bon tu vas devoir tout taper hein qu'est-ce qui s'est passé Tol tout le monde a été arrêté par スーキ教の暗殺の容疑僕たちがハイランドに頼まれてやったってなんであれは私が勝手にルナールが帝国に持ちかけたんだそういうことにすればいいってなるほど帝国は開戦の大義名分を探していただろうからねスーキ教の暗殺をハイランドが図ったことにできれば十分すぎるなルナールに罠を張られてエギーユが盾になって僕だけ
ごめん。逃げるのが精一杯だった。覚悟はしてた。それが仕事だから。けど。行ってもいいよ、ロゼ。止めないとやばいじゃない、戦争。けど、大義名分を得たらやることを決まってる。証拠隠滅だわな。放っとけないんでしょ、どうせ。家族は大切ですもの。自分で言ったじゃないか、ロゼと俺の仕事は違うって。ありがとう、行ってくる。私たちはどうします？風の骨救出と戦争、どっちも何とかしなきゃだが、体は一つだ。セルゲイはラストンベル。ハイランド陣地にはアリーシャがいるかもね。俺はここら辺、洞窟を通ってハイランドへ抜けられたよな、確か。ラモラック洞窟ね。トゥサ。Que tout ça me bloque. Si je vais à l'un, est-ce que ça me fout en l'air les autres ? Donc on va aller d'abord à Bastonnel. なことばかり言いやがって。そうだ、戦ってハイランドを追い返せよ。頼む、落ち着いて聞いてくれ。すまない、回線を止める。まだ最悪じゃないよ。うん、なんとか最小限の被害でとどめたい。そのために住民の避難を。何が避難だよ。逃げる前に戦え。父ちゃんと兄ちゃんを殺したハイランドと。あんたは和平派だったよな。避難とか言ってハイランドに町を明け渡す気じゃねえのか。そんなの嫌だ。違う、本当に危険なのだ。ハイランドは全軍を挙げて侵攻してきている。こっちも全軍で攻めればいい。それでは果てしない殺し合いに。敵を殺すのが騎士の仕事だろなあ、みんな。そうだ、ハイランドなんかやっちまえよ。冗談じゃないわよ、町も財産も明け渡すなんて。勝手なことばかり言いやがって。守れよ俺たちを。一度町を出よう。逃げるんじゃねえ、腰抜けが。売国だ。何で知らなかった。臆病者、誇りはないのか。戦いなさいよ、命がけで。私の奴ら、団長の気持ちも知らず勝手なことを。彼らの気持ちもわかる。先のハイランドとの戦いでは大勢が死んだのだ。それにしても住民の汚れが急に強まりました。別の原因があるんじゃないか。セルゲイ、俺たちも手伝うよ。ヒョウマ、セルゲイ、こいつらは。
通ではないな。だが、パイレッツ、三の陣、ローランスの民を傷つけるなら、引くことはできない。逃げろ、少年。スレイ、僕たちも、分かってる。邪魔をしないでくれたまえ。せっかくお膳立てしたんだ。全部お前の仕業か。セルゲイたちを。見失ったか。いや、あっち。はあ？なんでこんなとこに。何？敵を片付けたからさ。ザビーだ！うっ！いかんいかん。つい返事をしてしまった。風まで騙すとはすげえ現実だな。術者は間抜けだけど根が真面目なものでね。セルゲイの姿で何をする気だ。使い道はいくらでもある。邪魔だった本人も今頃兵馬に殺されているだろうしな。こいどうしよう。やりにくい。それが狙いだ。情をかけるなよ。わかってる。こいつはセルゲイじゃない。お任せください。あっ。おゆる熱心。おゆる熱心。おゆる熱心。おゆる。全員熱心。じゃあ実践せん。おゆる。さあだ。おゆる。全員。おゆる熱心。おゆる熱心。甘いんだよ、いろいろと。まったく容赦がないのだな。お前はセルゲイじゃないからな。なるほど、あの騎士と同じ思考だ。友だから助けるが、敵なら殺す。汚れていなければ守るが、兵馬は消す。実に単純で素晴らしい世界だ、お前たちにとっては。何が言いたい。ただのエゴだと言っているのだよ。汚れの源であるエゴだと。そんなこと。私が煽ったとはいえ、住民たちの怒りや憎しみはごく当然のものだ。だがお前たちはそれを汚れと呼び消そうとする。
同志の使命だの騎士道だのの名目のもとに。さて誰が保証するのだ、そんなお前たちが汚れていないと。違います、スレイさんは汚れてなど。違わないだろう、お前の知る先代同士も。使命でも誰かのためだからでもない、自分が信じていることをやっているだけだ。俺もセルゲイたちも。今さら開き直るか。今さらじゃない、ずっとそうしてきた。これからもね。皆に支えられてか。それがたゆまぬゆえんか。スレイさん戻ろう、大丈夫さ、セルゲイも。強敵でしたね、体勢を整えましょう。Objectif. Bon, les autres objectifs sont toujours valides. En fait, ce que j'ai à faire, c'est qu'on va aller voir Sergueï. Il me dira super bien, merci beaucoup. Sergueï, à ce coup. What? Sergueï. Je me suis dit que je suis là.セルゲイ殿、事情は聞いた。この子を助けてくれたそうだな。俺、父ちゃんと兄ちゃんの敵討つつもりで。気持ちはわかる。だが、劇場に駆られて飛びかかるだけでは、獣と同じになってしまう。それでもいいと思ってた。ハイランドの奴を一人でも殺せれば死んでもいいって。いいわけない！俺たちは人間だ！もっと別の道を見つけられるはずだろう。共に探してはくれまいか、皆が生きるための道を。分かった、話だけは聞こう。かたじけない。本当はな、スレイ、自分も獣のように戦いたいのだ。こんな嘘つきの自分はきっと汚れているのだろうな。汚れてなんかないよ。ロゼはどうしてるかな。無茶してないといいけど。無茶を期待しないのは無茶かもな。Donc là nous on a aidé Sergueï et maintenant il faut que j'aille voyager à nouveau. Mais il ne veut pas. Pour y te mire, va. Je peux me téléporter directement à l'entrée de Pandrego. Highland Gun の陣地に Alicia さんもいるんでしょうか。苦しんでるだろうな。馬鹿正直だものね、誰かさんと同じで。スレイ、ハイランドの陣地に行ってみよう。またやりやがったか。これで5件目だな。何があったの？知らないのか、ここんとこ毎晩貴族の屋敷が襲われてるんだ。それが妙な盗賊でな、襲うたびにあんな張り紙を残していきやがる。一緒に奪った金もばらまいていくんだ。残念だったな、もうちょっと早く来れば拾えたんだが。受けたくねえよ、悪党の施しなんざ。ロゼ、一人で無茶を。
今気をもんでも何もなりませんね。On va arrêter là. Donc là, on sait qu'on aura le quartier des nobles à fouiller. Et voilà, voilà. Je pense qu'on se sera bien amusé. On a bien avancé. On approche vraiment de la fin. On va regarder juste ça avant d'arrêter. On continue de discuter ensemble. Hop. Hop. Après, qu'est-ce qu'il me reste? Donc, on a la partie 6 qui est composée de tout ce qu'on est en train de faire en fait. Les trois quêtes, plus après bah, l'arrivée à l'Estonbell. Part 7, après, on a différentes 8 quêtes. On a l'Altus Wings à faire. Après si je fais 55, on va le suivant. Donc j'aurai un donjon à faire. Thank you.
Ouais, vraiment, on est vraiment très proche de la fin. Je pense qu'on va pouvoir le finir cette semaine. Mais je pense qu'on va faire quelques quêtes annexes qui peuvent être intéressantes d'après ce que j'ai vu. Mais on est vraiment très proche de la fin. Voilà, ben, je vous remercie d'avoir suivi ce stream. N'hésitez pas à rejoindre la page Facebook. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne Twitch. Et je vous souhaite une excellente nuit. À très bientôt. Au revoir.